次に、体聴覚についての特徴をご説明します。このように、2本の直線が交わっている場合、この角とこの角は、等しい大きさになっていることがわかります。この2つの角のことを、体聴覚と言います。よって、数学では、この特徴のことを、体聴覚は等しい、と言います。